テイズオアベ、専門料理とかですね、ホテル旅館という雑誌を出しております。料理人さん、ホテルシェフの読者を持っている出版社です。私は10回ぐらいイタリアにはお邪魔してますが、来るたびに街の佇まいが非常に、いいというように感じておりまして、日本のウェルビーイングっていう今考え方が徐々に出てきてるんですが、イタリアの街は、それを自然に体現されている、実現されているような気がしております。ワインに関してはプロセッコスペリオ DOCG は知識としては知っておりましたが、現場に初めてお邪魔して急斜面のユネスコの世界遺産の中で、あのような人の手で作ってらっしゃることを拝見して改めて、びっくりしました。感動しました。テロワールを飲むという言い方をよくしますが、文字通り唯一無二のテロワールを味わったという気がいたしております。日本ではですね、アワーブームが数年前にあったんですが、それは安かろうまずかろうで、急激に絞りましたが、